ごめん、間違えた。入り方鬱陶しすぎよ。ではまず皆さん、あけましておめでとうございます。新年もよろしくお願いします。ということで、お兄ちゃん系で初日、お兄ちゃんが来らなくなってからの動画投稿1日目ということで、1日目お風呂な、1日目お風呂お風呂でこれから僕たちどうしていくっていう世間話も兼ねつつ、どうしていく、どうしていくとか、お兄が休むってなったのの、どういう思いなのかとか、どうしてこれからどうしていくっていう、まずはどういう思いってこと。いや、もうこれからどうしていくってか、どうしていく、どうする、世間話も兼ねつつ、どうしていく、どうしよう、俺らも便乗して休むか。意味ね、意味ね、もうやる流れよな。もうほぼ僕たちで編集と生放送やから、ツーショットのちょっと生放送とか知ってる人知ってるかもやけど、お兄ちゃん毎日してたから、そこをどう補っていくのかとか、便乗して休むか。でもなんかもう結構進む学校とかってめっちゃ動けるってやつが俺しかおらんくて、まあそうやな、でもその空きコマとかにも編集するしかないから、僕がめっちゃ動けるやつも全然 YouTube のこと分からん。終わった、終わった、壊滅状態やけど、終わったんやな。もう上げてしまったからにはもうやるしかない。じゃあそれってさ、今後のこと考えてないから言えるんじゃない。じゃあもう目処は1週間やから、1週間どれだけ頑張るかや、気楽に頑張ってこう。ということで、お題を変えて、はい、好きな人おる。グイめっちゃ変わるやん。サーエグイめっちゃ変わる。サーエグイ、もうサーエグイだな。ちょっと話変えて、お母さんのことどう思う？そのあれ、同じクラスのさ、こうちゃうねんからさ、やめてそれ。でも多分な、好きな人おるって言われてもさ、なんか、あそこ掘り返すんや。掘り返すんや、まさか。お前らで取り出し始めた。気まずなってる、自分で勝手に。これからどうしていくもんかね。でも、なんやろな。皆様に、これからの意気込みを、お風呂で撮るっていう意気込みか。できるだけ頑張ってみるかな。寝てたらめっちゃ爆笑すんね。今日何時に起きたの。今日、今日っすか、12時っす。終わった、もう終わる。13時、1時。いや、もっと遅なってんねん。13時。なんでさっきサバ読んだ。13時っす。とりあえず早寝早起きしよう。ちょ、できたらさ、そんな苦労せんて。誰でもできんねん、そのこれ。でももうお前もこっから帰ってきたら寝てなかった。寝てたっけ。やめたほうがいい。寝てた、けど寝てたのは寝てたけど、寝てたやろ、寝てた、気づけば寝てたってことやな。もうわかんやん、もうなんかやっていけん自信があるよ。終わった。やっていけん自信がある、やっていけん自信があるねや。まあけどこんな感じですよっていう、僕たちが上がる毎回の動画というか、これからちょっとずつ上がる動画はほぼこれ。なんかもういい、明日もこれしよう。嫌やわ、昨日どうでしたかみたいな。じゃあさ、反省会しても意味ないね。さ、うん、追い焚きして。いや、熱って言うと追い焚きするもん。熱ド M やん。ド M やん。ぬるいか、
どっち？どう、逆にどう？俺は今やっていける自信があるみたいな言ったけど、やっていける自信しかない。もう毎日出せる。どんだけ辛くても毎日出せる。それはちょっと大人。じゃあ逆に予想しようや。どれぐらいの頻度で、どれどの日に出すの？毎日やな。7日間限定やから僕たちこれ。でも7日終わったらもう俺らもどっか行っていいってこと？ちょちょちょ、それ期間限定グループじゃないね。無理やろ。ちょっとリズムテンポをキモいってあってへん。絶対音感持ってへんやろ。それリズム合わせてきてって。オッケーオッケー。無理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 。合わせ、ちゃんと何があっても合わせてきて。え、これって別にさ、二人じゃなくてもう一人おるやん。誰？お母さん。無理無理無理。いけるな。くっそしんどい顔して帰ってくるな。そうやな。やらされてるではないけど、やってるからあるから。けどその目標に進むのに辛くないことなんてない。楽して目標に行けるなら誰でも楽してる。楽したら目標になんてたどり着けない。でもこの1週間はもう楽してください。無理無理無理。学校は楽してください。頑張ろう。学校行くなってもう1週間ぐらい休めよ。そう言われたら休む。俺休む全然。だってさ、僕もう1回休んだだけで単位ちょっとそわそわするの。いやいや大丈夫大丈夫。いやだいぶそわそわする。大丈夫大丈夫。なんなら鬼のお金で帰る。クズおったわ。もうやっていける、ずっと出せる自信がある。ほんまに、うん、寝る暇も削って。ああ、そうか。僕授業中編集しとくわ。朝礼はどこで編集しようか。じゃあ俺企画ちょっと提案するから、すずも編集して。おい、学校行ってるってもう聞いてた。学校行ってるって聞いてた。あかー、あつ、あつなってきた。これぐらい我慢せよ。一週間出すんやろ。これとされたはまだちゃうやろ話。見て、ソニック。ヒゲ剃ったのか。ヒゲ剃った。ヒゲ、今冷やし、生やしてる。耕やしてる。畑ちゃうで、そこ。さあ、頑張ろうぜララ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 。6日頑張ればいいやん。今日始まってだよな。今日、今日で7日目やろ。はい、感覚狂ってる。これ初日やって。え、もう一回家出しようかな。次家出したら多分こっから上ないで。明日お兄ちゃんのやつに突撃してみようぜ。早いって、お兄ちゃん頼むの早い。なんと踊らない。それを考えていこうって。じゃあ明日すぐ怒られる。それ事件違うやん。毎回それや思われるよ。もつらい。じゃあ名前決めよう。あー、これからね、ユニット名決めよう。どうする？どうしようか。もう初心者出まくり。何にする？僕に決めてほしい。英語っぽくしよう。トゥーブラザー却下で。二人三脚って日本なんて。トゥーメンスリーレッグ。
なんて言うじゃん、それで行く。トゥーメイ、ツーメイク。コウとスズでいいんじゃん。いや、かっこいい名前にしよう。いや、もうこれ、じゃあ英語じゃなくて。あかんって。もうあかん。かっこいい名前にしよう。ちょっと調べろ、俺。何がいい？何がいい？もう、タンコ何が好き？始めたての YouTuber や。タンコ何が好き？ちょちょちょ、普通にそれを調べて、出てきたよ。兄弟ブラザーや。ブラザーや。いや、いいって。弟組でいいやん。それか、もっと可愛くいこう。二色団子ココとスス。んー、外れた、なんかおい、失礼やで。うわぁ、うわぁ、いっちゃおもろい。手組ってなんて、ひよこ組でいいんちゃう。ひよこ組、うん、まだニオトリになってへんや、僕たち。ひよこひよこグミグミ。やっていける気しん。もういいや、それでいこう。ひよこグミ。じゃあ挨拶いきます。ピヨピヨ。はい。新しいやつ。こっこうでいいんじゃん。あ、ここでいいか。ピヨピヨ。こっこ。せーの、ピヨピヨ。じゃあ、こうやろ。じゃあ、なんかじゃあこれで頑張ってこも、とりあえずひよこ組で毎回挨拶を変えよう。ひよこ組だは固定して、もうやめよう、固定させちゃう。もう固定させちゃう。オッケー、これだった、これだった。何もない。なんかあるっしょ。